い、まず5つ目、ペンネームさとさとさんからいただきました。はい。私は今女子大生なのですが、高校2年生の時初めて彼氏ができました。お、シェッ、ちょ、違うじゃんこれ。これはダメだ。これはダメだ。ちょっと待って。今なんか不穏なことが2つ起こっちゃって、処理しきれなかったんだけど、大阪さんどうしたの今。彼氏ですよ。いや、いいじゃない。あのね、大阪くんは、なんかこういう問題になると結構なんかシビアに切れ始めるんだよね。リア充爆発しろ的なことなの？イエス。人のさ、幸せな話は温かく迎えようよ。